疲れたね、いくに。かわいい。かわいいね。そのまま寝れる？超かわいいよ、そしたら。寝る？おやすみ、ライブありがとうございます。ゆっくり食べて寝てくださいね。ありがとうございます。あ、なんて可愛いでしょ。